俺の夢はこの手に天下をつかむことだ。ついてきてくれるか。はい、私の才覚あなたなら生かしてくれそうです。あらあら、張り切っているのね。私も頑張ってみようかしら。騒がしい世の中をどうにか収めたいの。お手伝いお願いできるかしら。もちろんです。俺の夢はあなたと共に。上の者もあの程度ですか。すぐに追い抜けそうですね。私は天下の主になるべく動きます。あなたも当然ついてきますよね。そうね、できるだけ頑張ってみますね。今はまだちっぽけな俺だが、いつかこの手に天下をつかむ。この地を礎にして天下を狙う。みんな俺についてこい。俺たち義兄弟の絆は何人にも破ることはできん。この地は有名になるでしょう。私たちが誓った伝説の場所として。この私が義兄弟として認めたのです。誇りに思っていいですよ。この地で交わした熱き契り、俺は終生忘れないだろう。
ください。あんな大言を吐いてあなたより先に。バカ言うな、これからだろ。志半ばで行くことになろうとは無念でならない。まだ言ってはダメです。やり残したことがあるでしょう。いい子ね。誰にもあなたを傷つけさせやしないよ。おお、これが俺の子か。言葉にできぬほど喜ばしいぞ。ありがとう。やっぱりあの人悪くないわね。助かったぞ。うん、俺が助けられようとは肝の据わった方だったな。俺は今感動している。お前たちがここまで成長していたとは。身に余るお言葉、今後一層精進いたします。俺のほとばしる思い、もう抑えることはできぬ。お前のことが好きだ。これからは共に生涯を駆け抜けてくれ。
の式ね。私たちの門出にふさわしいと思わない？お前と結婚できたこと嬉しく思う。これから共に歩んでいこう。恥ずかしいやら嬉しいやら、なんとも妙な気分だな。何赤くなっているのかしら。可愛がりがいがありそうね。楽しみ。皇帝になったからには絶対にこの乱世を正してやる。民の笑顔はいいものだな。俺の行いは正しかったのだと自信になる。これは贅沢な存分に楽しんでいってくれ。いかがです？お客様、
民に恨まれることなど覚悟の上。それでも俺は俺の道を行くだけだ。私ならあなたをもっと活かせますよ。どうします？敵に情けをかけるとは、なんと度量が広い。お前の力を買っているんだ。俺たちに力を貸してくれ。私の才に気づきましたか。なかなか目が利くようですね。嬉しいぞ兄上、また共に戦えようとは。こたびも良い戦にしましょう。私たちならできるはずです。兄、こたびも共に戦場を支配しましょう。俺は今、お前と共に戦える喜びをかみしめている。